ここは OK でした。スイッチャー、来まーす。入り口はこっちだって言ってましたね。まずはこっちからどうぞって。来まーす。あれ？電源が全然入ってないような感じなんだけど。고대한역사에서도예술적으로뛰어나가는평가를받으며불교문화를꽃피웠던백제그뿌리는제15대왕인친유왕때로거슬러올라간다384년아버지인금부수왕의뒤를이어백제제15대왕이된친유왕그는앞선나라의문물을받아들여나라를더욱발전시키기위해왕위에오르자마자중국동진의사신을보내어국교를맺었다그리고그해9월백제의사신들은중국동진에머물고있던인도의스녀마라나타와함께백제로돌아온다바닷길을건너마침내전라남도법성포에발을내딛은마라나타이때부터백제에도부처의가르침이정해지기시작한다친유왕은층을멀리까지나가마라나타를극진히맞이했다마라나타를궁안에머물게하고예와공경을다했으며그의말을따라불교에서행하는모든것을따랐다그리고이듬해인385년2월그의정에따라한산에백제최초를정해짓고마라나타를그곳에머물게한건물론몸소나가예비를했다하지만백제는부처의가르침을널리펼칠제자가없었던터친유왕은마라나타의정에따라도성안에총명하고행실이바른젊은이10명을출가시켜가르치기도했다뛰어난곳은마라나타그리고친유왕이라는왕권의적극적인지지아래발전의토대를마련한백제의불교그후더욱화려하고융성한불교문화를창조해나간백제는신라와일본에도커다란영향을미쳤고문화발전에도큰힘이되었다世紀頃って書いてあるね、500年頃百済を通じてやってきたんですよ。それともう一つは高句麗、白木、白木のあれも百済から来てるんですよっていうことを言ってますね。高句麗から白木、まあ高句麗と白木かやも一体化してたもんね。だから白木だって言ってると実質はもうかやっていう感じですよ。まあ仏教のあれは流れてますよ。シルクロードを通じて五感っていう、だから BC500 年頃からもう今は2500年で、伝わったのは67年、500年ぐらい経ってから。そんなバカな、もっと早く中国に移るあれだろう。
大仏教か。この辺を見ても分かんないよね。あれ？漫画で日本が載ってるよ。アスカかな。西欧ということは日本にも行ってこいっていうとか、まあ逆に言えば日本も支配してこいよっていうあれかね。独王の時代だ。宗主だって感じだね。あれ？70の塔、吉王の時代。こういうのを作ったんだ。90の塔、3、4、5、6、7、8、9。この時は全盛だったんだね。660年まで。どんどん大きくなっていくんだね。あ、これは金剛寺跡。ああ、違うんだ。こっちは金剛寺跡。こっちは西福寺。西福寺。こっちが定理値ですね、今の。
宇宙から見たらカラーではこれちょっと分かりにくいな。あ、なぜ、うん、北に配置されてんだね。北、うん、みんな北向き、うん、あ、これもちゃんとしっかり北向き。え、いや違う、西だねこっちは。あれは、嫌だな。こっちも、こっちも北向きなのに。というか山に向かっているっていうことなのかね。あ、今後打ち合う。不気味な感じ。何がミシミシってんの？あ？あ、なんか下にあるんだ。へえ。ハスの花。気がつかなかった。おお、それでこの定輪寺のこれを作ってるとこね。石塔の構造はこうなっています。意外と複雑なんだね。ストーパー、日本はこれだよな。木刀だよね。石刀、こういうふうにあります。石塔、韓国塔、パゴダ of Korea。 おお、ビザンにもあるよパゴダ。ビルマのパゴダ、ミャンマー、プヨ、ああ、お釈迦様の骨を入れているっていう、まあ一部ですけどね。ああ、こういうふうにあっちこっちにあるんだ石塔が。これや韓国には、ぶっしゃりの倉庫か、こうや
立てていたよということですね。どれだけできてるか見てみようって王様がやってきて見てます、大変だなこの仕事もっていう、まあタタラフリーメイソン石工の人たち、カヤの人たちかね、まあ奴隷みたいに使われていたフリーメイソン、シトール、分担が決まってたんだね。みんな、俺はこれをやる係とか、瓦屋みたいな。おう、イカルガの里、アスカーの河原、まあ、お城の上につける、天守閣のところにつける。塔の中ってああいうふうになんかあったんだ。これで終わり。どうやって作られたか、仏像の制作過程、おお、仏像が、おお、弥勒菩薩を作ってますね。おお、日本の国宝になってるけど、あれは百済か、弥勒、弥陀羅経ですね。キリスト教の前はミトラ教だった、ローマはそのミトラ様、微笑み、あら、あ、ああ、びっくりした、あ、なんで、なんかセンサーが
うまく働いてない。あら、ちょっと待っちゃった。まあいいか。신라삼경대왕은자작법사가당에서구해온부처의사리를모시기위해황룡사에구층탑을세우고자했습니다이에백제의자왕의궁금을상하게되고의자왕은백제의궁금을상하게되어신하로등장했습니다백제의그자왕이원래는신하로탑을세우지못하고仏像あげますよ、日本に。ああ、これが日本との関係を書いてあるみたい。うん。まあ、最初はこういうふうにして、これを作れ、みたいな感じで。これをまた作れ。で、聖徳太子日本が文庫を来て日本にあげたって感じね。あげるよ、これで作れよ。分かった、ありがとう。ああ、まあだから最後は奈良にあげた、奈良に移ったって感じね、技能集団は。うん、まあ部落の人たち、朝鮮部落かね、古くは。うん、定林寺、あと漢ヒストリックエリア。うん、ああ、これはもう立体的にもう模型で示してあるって感じですね。広大な敷地だってこと？ここですよね。プロパティゾーン、所有しているゾーンとバッファーゾーン。プロパティは四国だけれども、所有してるのはここだけだけれども、その外側全体もここの、まあ、バッファーゾーンとしてあるってこと。あ、いや、でも赤が入ってんな。ということはやっぱりこれ全体ですね、この川の。まあ、なんせかなりの大きな部分が、まあ、テリトリーとしてあったってことなのかな。あ、違うか。あ、少し周りだけか。そ
それと別にまたあったってことね。ここら辺にも、山みたいなところ、なんだろうあれ、あの部分は。なんか教会部分みたいですね。あ、こう見たらよくわかるな。なんかこの東側部分がまた出入り口のエリアみたいな感じです。とこの部分、それとこの部分、なんか飛び地として持ってたのかな。城壁みたいにしてますね。やっぱり侵入を防ぐため。だから城みたいな感じですね、ここ。まあそういう意味では、まあ、延暦寺とか、それから空海の、まあ、高野山。同じですね。あそこもそういう、まあ、集団がいた、武装集団、それは岩木山、田伏の岩木山のところもそうでした。発掘作業しているところ。あ、これで終わりか。2階もありますね。もう国立プヨ博物館も開いてるから、あっちに行きますか。先生かな。三角四点、干渉、整理大戦。こういう大学ですね、研究所の役割もしていたっていうことか。
そんな、どっかで見たりも、秀吉みたいな顔してんな、リー一族か。あ、発掘される前はこういうふうにあったんだ。へえ。お地蔵さんみたいな、でっかいのがあるなあっていう感じで認識されてたんだね。これは地図ね、昔の、はい、じゃあ終わります。これはショップか、一応ガイドさんも来たんだ。そうだよね、朝早くから来ないよね。ああ、ホールもあるんだね、映画を、ビデオルーム。でも、売ってますよ。って。ちょっとか。これも、売ってんだ。売ってんのかな。じゃあ終わります。